本日は、宮城県の石巻市雄勝の波板に来ております。見てください、超綺麗じゃない。硯の町、あの東京駅の屋根でも使われているスレート、わかります？の石とかが取れるとこなので、見て、ほら、すごくない？自然豊かな場所でございますが、海の方もね、めっちゃ綺麗なんですよ。マイハーみたい。実はね、この綺麗な海はね、川がね、こう流れてるわけですけど、今日はそこの川でガサガサをしたいと思ってますね。ガサるよー、ガサるよー、ガサるよー。そこ行きますよ。本当海のすぐ近くなので、水も冷たくて気持ちいいですね。長靴だけど。今のところ、わあ、いっぱい見える魚影。もうこんなにいっぱいいるから。おお、ほら取れてる。もう取れた。すごい。お、すごい綺麗。何これ。ちょっとカップがすぐこもるね。水が冷たいからね。なんだろうこれ。さて、なかなか入ることなかったので飛んでみました。大きいの取れないかな。おー、でかいの取れた。やばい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 、取れるやん。これは何だろう。おっきいおっきいハゼ、ハゼが取れました。はい、エビが取れました。エビね、綺麗だな。すんごい透き通ってる。これすごいよ、超過。見て、見えない。水が冷たすぎて見えない。おお、見える。ハゼとエビと稚魚、わっさーなってるよ。まだまだ取れそうですね。すごいでっかいエビ取れた。超でかい。やばやば、見て見て、指ぐらい。ちょっといい超過ですね。これすごい綺麗。すごいね。めっちゃ綺麗。何エビこれ。まだ観察しましょう。おっと、ジャンプ力が半端ない。ちょっとここら辺の深瀬は難しいかもしれないね。あー、超いっぺんじゃめら。やっぱ浅い方が取りやすいんかな、こういうところは。おっと、逃げられた。ギリギリまで分かりませんね。やはり流れの多いところは朝ついたらハゼが取れましたよ。見て、こいつらがいっぱいいるんだね。見て、これこれこれ。石巻市雄勝町の波板という、ところの川なんですけども、じゃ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 ん。すごい、エビ、ハゼ、あとこれなんだろうね。やっぱ海のすぐ目の前だとこんなに生き物がいっぱいいるんだね。わちゃわちゃですよ。はーい、ガサガサ終了だよ。エビとハゼを使って
泳がせ釣りしてみようかな。あ、これを餌にちょっと釣ってみるのもありかな。すごいでしょこれ、超でっけえしこのエビ。まあ、小魚はね返してもいいかなと思いますけど、とりあえずこのエビとハゼは泳がせ釣りにちょっと使ってみようかななんて。以上、すずガイデンでした。